今日はですね、このナフコで買ってきましたメッシュ焚き火台、こういうタイプですねを使ってみたいと思います。値段は1800円ぐらいでした。では早速ですね、開封していきます。空っぽ。これが入ってます。と、これですね。入ってます。あとは、ないですね。丈夫そうなこの専用ケースに入ってました。で、これをこっちが下で、こっちが上ですかね。こうやってただ広げるだけかな。はい、こうやって広げるだけですね。で、この上の穴の方にこの見えますかね、これをこっちを入れていきます。はい、1箇所入れたら続いて、はい、入れてどんどん入れていきます。はい、こんな感じですね。とってもただ入れるだけなんで簡単かなと思います。はい、じゃあ早速ですね、この焚き火台に薪を乗せて焚き火を開始していきたいと思います。